みーみーおはよう。昨日のドラマ見た？ドミちゃんが好きそうなストーリーだったよ。え、見てない。気になる。そうだろうなと思って録画しといたよ。放課後うち来なよ。本当に？行く。さすがみーみー、私のこと分かってるね。そりゃあもう何年？出会ったのは幼稚園だから。もう10年経つんじゃない？もうそんな経つんだ。早いね。ね。邪魔なんだけど。あれ？ミーミーじゃん。おはよう。もっと走歩いてくんないとさ、みんなの邪魔なんだよね。いた。ミーミー。ああ、なんか言いたいことでもあるのかな。いや。ふん。手が汚れちまったよ。ミーミー。ミーミー。大丈夫？大丈夫、気にしないで。でも早く行こう、遅刻になっちゃうよ。え、ミーミー待ってよ。ミーミーお待たせやめてお願い決めんだよ。何回学校来んなって言ったらわかんだ。ごめんなさい、もうやめて。うっせぇなぁ、さっさと消えろや。おい誰だ、何の騒ぎだ。何してんだよ。いや。お前よくあんなやつと仲良くできんな。ミミ、大丈夫？ドミちゃん、なんでこんなとこいんの。私は大丈夫だよ。嘘、絶対大丈夫じゃないでしょ。大丈夫だってば。強がったりしないでよ。うるさいな。何回言えば分かるわけ。え、じゃあなんでドミちゃんを止めようとしてくれないの。誰か呼んだりさ、初めから大丈夫って聞くなら守ってよ。ドミちゃんはさ、いつも静かに見てるだけだよね。そんなの偽善者でしょ。ごめん、私今日おかしいみたい。今のは忘れて。え、これは私の問題だから、巻き込んじゃってごめん。ミーミー来るかな。いつもここで待ち合わせしてるけど。ドミちゃん、お待たせ。ミーミー、何があったの？ちょっとね。早く帰ろう。先生に言おう。なんで？こんなのすぐ消えるから大丈夫だよ。これ以上ミーミーが傷ついてるところ見たくないの。よかった。ごめんね、私なんかのために。私もごめんね、いつもミーミーの近くにいるはずなのに何も助けてあげられてない。ドミちゃん、そんなことないよ。変わらず私と仲良くしてくれてありがとう。ミーミー、こちらこそありがとう。でもなんであいつはミーミーをいじめるんだろうね。なんでだろうね、わかんない。私を見てるとムカつくんだって。もしかしたら誰でもいいのかもね。私もう見て見ぬふりやめる。え、ダメだよ。もしそれでドミちゃんが標的にされちゃったら。それでもいい、ミーミーを助けたいの。ドミちゃん、ありがとう。ミーミー、お昼持ってきた？ううん、買いに行くつもりだった。え、じゃあ一緒に行こう。うん、何食べようかな。痛い、やめてよ。痛い、離して。やめてよ。嫌だ、痛い、離して。早く来いよ。やめてよ。何すんの、なんでこんなことすんの。はぁ、お前見てるとイライラすんだよ。私なんかした？うっせぇな、ぐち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 。いやぁ、なんかやばくない？先生呼んだ方がいいかな。ミーミー、嫌だ、やめて。え、嘘、どうしよう、どうしよう。私、もう見て見ぬふりやめる。え、ダメだよ。もしそれでドミちゃんが標的にされちゃったら。それでもいい、ミーミーを助けたいの。うん、怖いけど決めたんだ。え、先
そうでしょ。やめて、やだ。キモいんだよ。やめて。うん？トミちゃん。なんだよ。やめてください。いつも陰で見てるだけのくせに。お前に何ができるって言うんだよ。できます、私にだってできるから。やー全然届いてないんだけど。いやいや、そうかそうか、お前も遊んでほしかったんだな。それならたっぷり遊んでやれよ。ほら、こっち来い。あ、やだ、こっち来い。やめて、やめて、ちょっと、やめてよ。邪魔だよ、どっけよ。やめてって。邪魔だよ。やめて。やめて。弱虫がうっせえな。やめて、お願い、やめて。おい、何の騒ぎだ。は、ち、誰だよ、線香にチクったやつは。職員室に来てもらおうか。おい、お前ら調子乗ってんじゃねえぞ。お前ら抵抗するな。お前ら全員もうほっとけよ。ダミちゃん大丈夫？うん、大丈夫だよ。ミミはダミちゃんが助けてくれたから。うん、怖かった。ダミちゃんありがとう。うん、大丈夫？大丈夫？あ、先生呼んできてくれたんだよね。ああ、ありがとう。全然よかった、助かった。ありがとう。職員室に来てもらおうか。おい、お前ら調子乗ってんじゃねえぞ。お前ら抵抗するな。てめえ、思ったんてめえの野郎、てめえがよ。3、2、ごめんなさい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 。カメラマン殴った、この状況。ごめんなさい。ドミちゃん、ありがとう。撮影してます。ドミちゃん、ありがとう。撮影してます。ドミちゃん、3、2、ドミちゃん、ドミちゃんが助けてくれたから。怖かった。